皆さんこんにちは。NBOX 車中泊装備類のね、続編っていう形で、お送りしたいと思いますけども、まあ、前回はね、まずこう、天井収納。これでね、収納力をね、こう一気に広げたいなっていうことで、天井収納をね、ご紹介させていただきました。で、あと、ハンドルのね、テーブル?3コインで購入したね、ハンドルテーブル。これなかなかいいんですよ、これね、広々としてて。まぁ、ちょっとこの辺は、前回ご紹介した内容とね、同じになっちゃうんでね、ちょっと重複してるとこもありますけども、まあ、これもいいと。ね。はい、前回はね、そこまでだったと思います。あと、こう、グリップのね、こういう、100均のね、こう、グリップカバー取り付けることで、こういうところにね、ループがあるんで、いろいろフックなんかね、カラビナで引っ掛けたりとか、できますよね、みたいな。はい、こんな感じでね、助手席の、アシストグリップ。まあ、ここにもね、こういうカバーつけてて、で、こう、ランタンをね、ぶら下げたりなんていう風に、できるようになってます。まあ、こういうのはなかなかね、ちょっとしたところでこう、引っ掛けれるっていうのはすごく便利だと思いますよね。はい、というわけでね、まあ、これはね、前回までのお話。で、今回、拡張したところね、また説明していきたいと思います。はい、まず後部座席のところですね。ちょっとね、車中泊装備で雑然としちゃってるんですけども。ね、はい。でね、今回何がね、追加されてるかと言いますと、じゃじゃん、これです。これ、アシストグリップに引っ掛けるね、ハンガー。これをね、付けました。これ今ちょっと2個付いてるんですけど、正直ね、これ1個でよかったかなって感じはしますね。これ耐荷重20キロあるんで、アシストグリップにね、しっかりとこう、がっちりはまってるんで、相当ね、重たいものなんかでも、こう、ぶら下げることができます。まあ今ちょっと、こう、上あるよね、ハンガーで、こう、簡易的に、まあ、引っ掛けてはいるんですけども、まあこれだけでもかなり、使い勝手くて便利かなと思いますね。まだちょっとね、このポテンシャルが結構20キロ、耐荷重20キロっていうところで、いろんなものぶら下げれたりね、まあちょっといろいろ考えて収納力を広げるような、この後ろのね、このラゲージスペースの上の部分がまだちょっと空間が空いてるんで、まあ、このあたりも何かね、収納、拡張収納としてなんかこう広げて使えないかなっていうところはね、ちょっと今後検討していきたいなと思っているところです。はい、まずここのね、ハンガー追加しましたっていうことですね。はい、そしたらね、こう後ろトランクスペースの方に回ってきました。さあ、ここがね、今回ご紹介するね、メインイベントです。はい。さあ、行きますよ。せーの、ドン!ちょっと荷物いっぱい乗っちゃってるんで、わかりにくいっちゃわかりにくいんですけど、ここを見てください。棚を作ったんですよ。ね、こう。そしたらこう荷物、トランクが、ね、アウトドアのカーゴトランクがここに入っています。ドンピシャ、サイズ的には。ね、お右も、もうスペース今度も、もうピッタピタのサイズ感。奥行きもぴったりです。で、そこの上に、この修正材を使ってね、こうカットして、ちょっとこんな感じ。見てくださいね。ドンピシャですよね。ピタピタ。すごいいい感じにね、こう、収納棚としてね、設置することができました。はい、すぐこんな感じ。こういう感じでね、こう、ラウンドに合わせて、ノコギリで切ってね、サイズ的にも調整しています。まあ、修正材なんで意外とね、加工しやすいっていうのがね、いいんですよ。しかもね、その割にはしっかりとした耐荷重、ね、支えれる荷重、耐えれるような強度もありますんで、ね、はい、こんな感じで素晴らしい、なかなかね、個人的にはものすごいナイスな DIY ができたんじゃないかと思って、大満足です。はい、今回はね、この棚を作ったっていうのはですね、これで収納力倍になってますからね。で、あとね、ちょっと小物類なんですけども、ここ、マグネット、これ100均の、ね、セリアで買ってきたマグネットの、ね、こうフックなんですけども、ここ金属なんで鉄なんでね、ここにしっかりと、ね、強力マグネットで引っ付くんですよ。で、ここどうするかっていうとですね、まあ、こういったランタンなんか、ね、こういうのをここにかけると。どうですか、これ。はい、こんな感じです。ね、結構いい感じに、ね、ランタンつけれてるんじゃないですかね、こう。こういう感じで。まあ、ちょっとこの炎のね、灯火みたいなちょっと鬱陶しいかもしれないですけどね。まあ、こういう感じでね、ランタン吊るすことができます。これ結構使い勝手いいですよ。はい、というわけでね、今回は、
ここのハンガーフック、アシストグリップに取り付ける、ね、リアのハンガーフック、まあ、こちらと、DIY で作った修正台の棚、そして、このマグネットクリップ、まあ、こんなところをね、ちょっと今回はご紹介させていただきました。はい、いかがだったでしょうか。やっぱりね、こう車中泊もやっぱこうやって DIY でいろいろとね、こう収納力を拡張してね、こう室内空間を快適に過ごせるようにいろいろアイディアをね、工夫しながらやっていくっていうのはね、やっぱ結構楽しいですよね。なので、まあ、こう、登山もね、日帰り登山なんですけど、前乗りして、まあ、充実したね、ソロキャンプ楽しんだりとか、車中泊もね、充実させて、こう、快適空間を、徐々に仕上げていくっていうような、まあ、こういったところもね、楽しいなというところもありますんで、ぜひね、皆さんも何かね、アイディアあればね、ぜひコメント欄でね、共有していただきたいと思いますし、またこっちの、流木式もね、いろいろとまた今後も考えて、より快適なね、車中泊ライフを送れるようにね、いろいろと工夫していきたいと思います。では、今回の動画は以上になります。この動画が良かったと思われましたら、グッドボタン、チャンネル登録もなかったら、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。